どうも、トカです。本日もマーケティング学んでいきましょう。本日ですね、アップユニティさんとのコラボで OMO についてお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。アップユニティの水野です。よろしくお願いします。はい、OMO ですね、もう知ってる方もいらっしゃるかなと思うんですけど、オフラインとオンラインの融合っていうところで今日解説いただきながら学んでいければなと思うんですけど、 OMO ってどんなものなのかっていうところですね。水野さんが元 YouTube チャンネル、アップユニティのチャンネルもやられてるので、そちらも一緒に見ていただければなと思います。はい、はい、では早速お願いできましょうか。はい、はい、OMO って何なのかっていうと、やっぱりもうこのタイトル通りですね、めちゃめちゃおもろです。めちゃくちゃおもろい。とにかくお客さんの体験がめちゃめちゃ変わる、はい、なのでもうやればやるほど商売がおもろになっていくので、はい、ぜひ聞いていただければなと思います。はい、おもろいで、はい、ということで、私の方がですね、アップユニティのコンシェルジュをやらせていただいてます。いろんな、マーチャントさんの OMO に関するご相談を受け付けて、それを、アップユニティに加盟している制作パートナーさんとかアプリケーションを組み合わせて、快適に商売に専念できるような環境をご提供しています、うん。まあ、今までいろいろ、とにかく私自身はもう、イオンネットスーパーの立ち上げとか、もう16年ほど EC の、世界にずっぽりでして、EC 大好きおじさんだと思っていただければと思います、うんうん。はい、ちなみに OMO って、まあ、このもう5、6年経ってますけれども、この、まあ、先ほどご説明いただいた通り、オンラインマージーズ with、まあ、オフラインみたいなところなんですけど、うん、単純にじゃあ何をすればいいのかっていうところで考えると、僕の中では CX プラス EX という挙式になってます。これは何を言ってるかっていうと、 CX の方は顧客体験、EX に関してはエンプロイーエクスペリエンス、まあ、いわゆる従業員の体験。 CX とはやはりカスタマーエクスペリエンス、もう顧客体験を高めるっていうところと、やはりそれだけではダメで、やはり EX、 従業員体験、エンプロイーエクスペリエンスというところをどうやって高めるかというところを、合わせて考えていく必要がある。カスタマーだけじゃないですね。そうですね、うん、お客さんに向かってみんなで、やっていくっていう意味で、やはり会社一丸となってお客様の視点で考えるってなると、やはり経営層から、現場の、もう本当に末端の皆さん、従業員の方々っていうところも一丸となって、やっぱり戦略に沿ってやっていかないと、うんうん、OMO ってやっぱり実現できないと思ってまして、まあ、そこの部分でこの EX というところも非常に重要かなというふうに思ってます。まあ、具体的な図なんですけども、例えば本部がじゃあこういう戦略でいこうって言っても、うんうん、やっぱりそれが現場には浸透しないっていうところがあってはいけなくて、うんうん、お客さん前の、まあ、CX を考えると、もうここはもう EC だ、本部、例えば店舗だっていう垣根も全部取り払って、お客さんが最高の体験できることってどういうことなんだろうねっていうのをみんなで考えて実行していくっていうところがすごく重要になってきます。なるほど。顧客接点持ってる店舗スタッフの協力なしに OMO は成り立たないと。その通りだと思います、はい。なので OMO とは私の中でもう勝手に作った言葉ですけど、顧客感動体験の装置なんじゃないかなと思っていて、あくまでお客様がもうとにかく感動する体験を作ることがすごく重要だと思ってます。なるほど。で、逆によくある問題っていうのは、本当にこれあるのは、例えば店舗と EC で会員が断絶してて、例えば店舗では超ロイヤルカスタマーなのに、EC では まるで初めて来たお客さんかのような扱いをしてしまう、要するにロイヤルプログラムとか何もできてなかったりとか、そういうことであったり、やっぱり店舗と EC のポイントが完全に断絶していて、まあ、相互で使えない。あ、オンラインでポイントたくさんなり、店舗で使えなかったらすごい損な、した気分になりますね。いや、そう、結構そうなんですよ、はいはい。で、さらに例えば EC でめちゃめちゃ使っているのに、店舗に来たらどのお客さんも平等に、なんかこう扱われて、なんかちょっと気分悪いみたいな、とかもどうやったら防げるかとか、そういうことができるかなと思います。一番僕の中でがっかり体験は、店舗に行ったらお目当ての EC で見たお目当ての商品が品切れしてるとか、とりあえず買ってないとか、確かに結構それはがっかり体験として大きいので、まあ、そこをどうやってこうシームレスにつなげるかみたいなところは大事だと思います。またよく本部側の悩みとしてよく聞くんですけど、各店舗ごとに LINE アットのその、まあ、LINE ビジネスアカウントを作っちゃって、店舗がどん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 こう拡大していくと、一個ずつなんかログインして配信しなくちゃいけないみたいな、もう地獄みたいなことが起きると思うんですけど、まあ、そういうところも、どうやって解決していくか、それがお客さんにとってどうやったら
最もいい体験になるのか、まあ池袋店、新大塚店、なんとか店とかっていっぱい来ちゃうと、うん、やっぱりしんどいと思うんで、うんうん、じゃあどうしたらいいかっていうところも考えなくちゃいけないと思います。で、一つですね、まあ、アップユニティにもご加盟いただいてるんですけども、スタッフスタートさんっていうですね、会社があって、これは、簡単に言うとスタッフコーデがショッピファイの EC 上に組み込める仕組みになってまして、やっぱりですね、今までの、店の販売員さんのお仕事って、まあ、来た人を接客して、まあ、売るっていうようなことが多かったと思うんですけど、まあ、それだけじゃなくて、やはり、まあ、ポストコロナというか最近 の、 その、まあ、ソーシャルの考え方とかを汲み取ったところで、やっぱりスタッフさんの役割としては売るだけじゃなくて、それを着こなして、まあ、エヴァンジェリスト的に動く、うんうん、そのブランドのエヴァンジェリストになるっていうところが結構重要だと思っていて、うんうん、まあ、スタッフさんが、を目当てにお客さんがそれを、買いに来るとか、うんうん、丸ごとそれを買うみたいなところの意味で EX の最も成功している事例だというふうに思ってます。確かにスタッフさんのコーデとかサイジングとかめちゃめちゃやっぱ気になるので、うん、そういう情報が EC にあったら、自分と同じぐらいの身長の人とか体型の人がどういうふうな着こなししてるかって見て買おうと思ったりしますよね。そうですね、はい、あとは結構平日の昼間って閑散期なので、はい、そのタイミングでスタッフさんがそういうところに時間を使うことによってオンラインの売り上げ上げるとか来店促進するみたいなところってめちゃめちゃなんか理にかなってますよね。そうですね、うんうん、そのスタッフの方がもう好きだっていうのって、うんうん、やっぱりもうバイブスで伝わってくると思うんですね。そうですね、画面越しに伝わると思います。それってすごく重要だと思っていて、うん、なので、まあ、企業側はやっぱり従業員にそういうところを やっていける環境を作ってあげるのも大事だし、うん、確かにそれによって売上が上がったら評価をしてあげるっていう制度もやっぱり作っていかなくちゃいけないと思うんで。そうですよね、なんかオフライン、うん、オンラインだけじゃなくて本社の方でもう場合によっては社長直下でそういうことを取り組んでいかないとなかなかうまくいかないですよね。そうですね、はいはい、社長が大号令してるところは大体うまくいってます。うん、はい、OMO の基本戦略って、うんうん、どちらかというと D2C のところからスタートする、要するにまあ EC からスタートするときと、店舗から、今までやっていて、デジタルを加えていくっていうときで、うんうん、だいぶ軸足は変わってくると思うんですけど。そうですね、確かに、まあ、非常に悩みとして多く我々のところに問い合わせが来るのは、店舗があって別で、EC を立ち上げたんだけどうまくいかないみたいなところが正直多いです。そうなんですよ、はい、基本的にこれ、横軸は、まあ、オフラインとオンライン、はい、縦軸は国内なのか国外なのかっていうところで、うん、一旦ちょっとマトリックスを作ってみました。はい、OMO のマトリックスがあるんですね。そうですね、はいはい、これだけでは足りない部分は正直あるのかもしれないですけど、うん、一旦こういう軸でちょっと整理してみて、はい、で店舗で、やることと、それの、いわゆる国内のところのオンラインとしてやることとしては、例えば EC だけではなくて、来店予約とかポイントとか、まあ、CRM とかいろいろあると思うんですけど、うんうん、やっぱり肝はここのお客様の下にあるデータベースの構築だと思ってまして、まあ、商品だったり顧客、あとポイント、うん、あとメタ情報っていうのを、貯めるとこはどうするのか、うんうん、でここでおすすめなのは正直ショッピファイがすごく優れてるなと思っていて、うんうん、もうシームレスに、メタフィールドであったり、そういうところの情報をきちんと貯められる場所があるっていうところは、もう突出して素晴らしい仕組みなんじゃないかなっていうので、僕らは惚れ込んでやった。なるほど、うん、メタフィールド上の情報をトリガーに CRM のなんかこう取り組みとか、そのメルマガの内容とか変えたりもできますもんね。できますね、うんうん、だからわざわざ MA ツールとか、まあ、別でなんか やられてるような方々とかってあると思うんですけど、まあ、Shopify と、相性のいいアプリケーションで、まあ、CRM プラスオンラインっていうんですね、まあ、いわゆる LINE でログインできて、 LINEで、取った、まあ、情報であったり、逆に店舗で取った、オンラインで取ったメタフィールドの情報を生かした CRM っていうのも LINE でできたり、まあ、そういう仕組みが非常に優れてるので、うんうん、まあ、ここはいろいろ使える場があるかなと。確かに、あとはやっぱり徳田さんの主戦場ですね、インバウンドの部分と、あとはやっぱりそれを活用した影響の部分とか、ここの部分もシームレスに、まあ、言語とかの壁も越えてできる、うん、っていう意味ではやっぱりショッピファイっていうのはすごく面白いし、まあ、OMO これを全体を
全体戦略だと思って、今は店舗しかやってない人はこんだけ広げられるマスがあるというかフィールドがあるので、まだまだ伸びしろはあると思っていろいろできるんじゃないかなと思ってます。そうですね、越境EC始められている方も、まあ、実店舗を持たれていてインバウンド客を一元客にしないみたいなテーマで結構OMO政策に取り組まれている方が多くて、まあ、今回あのアピュニティさんのチャンネルでそこをちょっと触れさせていただいたと思うんですけど、本当になんかこの動きっていうのは進んでるなっていうふうに思いますね。はい、はい、じゃあですね、 OMO の事例いくつか、はい、ご紹介いただけると。はい、はい、正直ですね、 Shopify とかもう関係なく僕はもう CX と、はい、EX の観点でちょっと単純にちょっと今回持ってきました。やっぱりもう圧倒的に浸透していて、うんうん、誰もが使っているような状況になっているのっていうところでは、マクドナルドのモバイルオーダーってすごい優れてるなと思ってまして、うんうん、これが登場するまでの生活って思い出せないぐらい優れてるなと思ってます。確かに、まあ、簡単に言うと自分が行く店舗、もう一番近い店舗の、ものをこうモバイルオーダーで開くと、選べて、そこのお店の、まあ、メニューが見れて、で自分のためのクーポンみたいなのも開けて、うん、それを、オーダーすると、まあ、持ち帰りの場合は、カウンターで受け取るのか、駐車場で受け取るのか、うん、でドライブスルーで受け取るのかっていうところがもう簡単に選べる、うん、これはもうまさにユーザーのエクスペリエンスをめちゃめちゃ考えてるっていうところで非常に素晴らしい事例だなというふうに思ってます。はい、まあ、ちなみに1回買うと、そのお店で食べてるとするじゃないですか、うんうん、そうするとそこのお店で、こういう例えばちょっと時間が過ぎてデザートいかがですか的な感じでクーポンが進化してたりするんですよ。へえ、これも含めてすごいし、クーポンあるから行こっかってなりますもんね。そう、来店促進施策ともアプリが連動してるってことですね。そうですね、だからもう、うん、その店にいる間にアップセル、クロスセルみたいなのができていくみたいな。ああ、なるほど、なるほど。うん。というところは非常に優れてるなと思います。なるほど。はい。あとですね、もうこれは出てた時衝撃ですよね。うん、まあ、Google ローカル在庫広告。これは今まで、ああ、これ、急ぎで買いたいんだけど、あの店行ってみたらあるかしらみたいな感じで、で、あ、なかったわっていうので、こう、何軒か行かなくちゃいけなかったと思うんですけど、うんうん、まあ、そこの店頭にある在庫が、なんと Google で検索できる。で在庫があるのかどうかも見れる。なるほど。で逆に言えばこれを実現するためには非常に大変ではあるんだけれども、POS の考え方とかを変えていかなくちゃいけない、うんうんうん、要するに今まで POS っていうのは1日に1回のバッジだったんですけど、うんうん、リアルタイムにその店舗にあるものを、理解できるデータベースが必要、うんうんうん、っていうところで DX はこういうところをトリガーに進めていけばいいと思ってます。なるほど、なるほど。はい、確かに確かに、まあ、だから商品情報をもうポスデータを登録してオフラインとオンラインといって同期しなきゃいけないですね。その通りです。なるほど。でやっぱりまあ本当にリアルタイムにそういうポス情報を、反映していける仕組みであったり、うんうん、それを API で、まあ、Shopify とかこういうまあ、アドにちゃんとフィードを送れるような仕組みっていうのはまあ、やっぱりショッピファイがすごく優れてるので、まあ、そこもショッピファイが面白いところだし、確かに逆になんかこういうことをやろうって企業さんがやろうとしても結構しんどいところだと思うんで、うんうん、逆にツールありきで何をやっていったらいいのかっていうのが分かっていくっていうのは結構考えるロジック次第はすごくやりやすいと思います。まあ、これ CX としては素敵ですし、これを実現するためにツールを使って EX 的にも簡単に導入できるようにした方がいいって話ですよね。その通りですね、うんうんうん、はい、理解が進みました。ありがとうございます、はいはい、で今回の動画では OMO の事例についてお話しいただきましたが、次回あれですね、ショッピファイユナイトの速報みたいなところの話をいただければなと思ってます。はい、はいはい、ご視聴いただきありがとうございました。どうもありがとうございました。世界ボカンでは海外マーケターを募集しております。マーケティングは経験しているもののなかなか海外に挑戦できないということで伸び悩んでいるそこのあなた、お客さんと向き合ってプロジェクトを進めていきたいと思っているそこのあなた、ぜひ概要欄から弊社に応募してきてください。